今日はね、ちょっと55歳で、セミリタイアしたいなと思って、ちょっと、このね、YouTube も始めたんですけど、ちょっとね、私もいろいろメンタルの面でね、いろいろあって、もうちょっと若ければね、若かったら、一回りぐらい若ければ、YouTube もね、ヒカキンさんと同じぐらいの10年ぐらい前に、やってたかなっていう感じですね。実を言うとね、インターネットができる前にはパソコン通信っていうのはありましたね。それを一応私やってましたそれでそういうことには結構興味があってパソコン通信やってたんだけど笑い物の種ですよね大概人から笑われてました。パソコンが高いんでね、NEC とか富士通もできたのかな、ワープロでそういう機能がありましたね。それでやってました。NEC のパソコンじゃないや、ワープロですね。NEC のワープロを買って、だけどね、やってるそれをしてる人の数がもう限られちゃって、10人よりは多いけども何十人の世界ですよね。100人いるかいないかっていう世界で、途中でやってたけど、最後の方は全然もうやめちゃってましたね。結構親しい友達もいたんだけど、全然興味を示してくれなかったし、パソコン通信ができればね、手紙のやり取りとか電話のやり取りとかしなきゃパソコン通信でメールのやり取りができるかなと思ったら、親しい友達も全然やっぱり、そういうパソコン関係がやっぱりわからないからね、ワープロがやっとかなっていう感じで、それで全然興味示してくれなかったですね。赤の他人にパソコン通信やってるなんて言ったら、もう笑い物の種ですよ。笑われちゃいましたよそれでね、インターネットもアメリカで普及してたっていうのはもうニュースとかそういうんで聞いて分かってましたけど、日本ではほとんど普及してなくて、それで、そういうようなインターネット環境がまず整ってないっていうことで、電話料金がもうそれに対応しないんですよね。通話料だけなんでね、つなげっぱなしにすると電話料金がもうべらぼうに高くなっちゃうんですよ。パソコン通信やってただけで結構取られましたからね。それでインターネットもアメリカで流行って5年ぐらいしてからかな、日本で普及し始めたの。でソフトバンクのね、孫社長がヤフーの通信回線っていうことで、やり始めたっていうのが、普及の一因ですよね。最初の1ヶ月とか2ヶ月、最初の1ヶ月とか無料だったような気がしたな。それ私も利用したような覚えがあるんですけど、だからね、インタ
ターネットオークションを eBay ジャパンっていうのが日本に来てやってましたけどね、私がもうやり始めた時にはあったんですけど、やり始めて何ヶ月かして eBay ジャパンが採算が取れないっていうんで撤退しちゃいましたよね。インターネットオークションをまだ私がやり始めた頃は、一部でしたね。一部の若い人がやってたぐらいで、そんなにはやってませんでしたね。だから何をするにしても一番最初にする人がやっぱり成功しますよ。何をするにしてもね、インターネットオークションなんでも、この YouTube も10年ぐらい前に一般に知られる前にやった人が今成功してますよね、大体。ヒカキンさんなんか12、3年前かな、そのぐらいだっていう話ですからね。ということでね、ちょっと話がちょっと若干横道にそれちゃったんですけど、55歳でちょっとセミリタイアしてなんかのんびり暮らしたいなっていう感じで、今そういう方向性で今やってるんですけど、そのね一環として自分のなんか好きなことをしながら YouTube をやってみようかなって思ったんですよね。結構好きなことをやって動画配信するっていうのはなんていうんですかね、普通になんかYouTube を始めるにあたってちょっとストレスがないかなっていう感じですよね。何かお金目的でね、YouTube を始めて成功しようっていうような気も全くないわけじゃないですけどね、あんまりそれは期待しないですよね。こんだけ出足がもう普及しちゃってみんなやり始めちゃって、雑誌にまでなんか副業がなんだっけ、ブログとか、YouTube とかブログのアフリエイトがどうとか雑誌まで書かれちゃったから、もうみんなやってますよね。出足がもう完全に遅いんで、私はもう趣味の一環としてね、これをやっていこうかなと思ってるんですよ、YouTube を。セミリタイアとしたらね、やっぱりちょっと収入が若干減るんでね、やっぱり少しぐらいはもらいたいなっていう気はありますよ。それはないとは言えないですよね。基本的なスタイルとして、自分の好きなこと、やりたいこと、そういうようなことを YouTube にしていきたいなと思ってます。なんか YouTube で成功するなんていう夢はね、若い頃はそういう夢をね描いてもいいと思うんですよ。でもこんななんか50過ぎの51ぐらいのおじさんがそんなもう成功するなんていうことはありえないと思うし、
病院変えたらね、やっぱりなんかそういう注意欠陥可動症っていうんですかね、そういうところがあるっていうことがちょっとね結構ショックですなんか今日もなんか取り留めのない話をしてしまいましたけど、55歳定年セミリタイアでちょっとそっちの方向でやっていこうかなと私は思っている次第です。まあそんなところですね。